皆さんこんにちは、JJ1HQA です。今回は JA3CLM の局長さんが作られたデジタルサウンド SCW を、試験していますので、やっていこうと思います。一応しっかり同軸集単器をつなげております。で、出力は最小です。セミブレクインがオンになっております。はい、じゃあとりあえず CQ と打ってみましょう。うわ、といった感じです。はい、動作概要ですが、ここから USB、これは家の片隅に転がっていた石鹸にハサミで無理やり穴を開けて、JA3CLM の局長さんのから、購入いたしましたインターフェースを入れております。ちょっとショート対策のために仮に入れていて、一応中で赤色の LED が光っております。一応、ちょっと見せるのはめんどくさいんですが、まあ、どんな感じかは、JSE-CLM の方に、メールなどでお問い合わせください。USB-B ミニタイプをから CW に変わって、IC が 821D につながっております。それで、後ろのメインスピーカーにつながっているのを3メートルの一応、3メートルのソニー製のケーブルで、とりあえずラインにつないでおります。基本的には、一応、DSCW の作者さんに問い合わせれば、音が出ないとか、丁寧に対応してくださると思うので、ぜひ聞いてみてください。あとはですね、コムポートを確認する点なども一応取説があるので、ぜひ見たい方は、ホームページなどからお問い合わせください。結構さっき戸惑ったのが、一応こうやって回して戻ってくるようになって、受信音と送信音を一緒に聞けるっていうやつだったんですけど、ちょっとできなかったんですが、その時には、下から出てくる、あれ?スピーカーを出して、システム音で、マイクで、レベルの隣にある、このデバイスを聞くを押すと、フィードバックする可能性があるです。あ、ないか。で、それで、一応、ラインなのでフィードバックすることはないので、とりあえず、それで音量を調節してノイズが入らない程度に調節して、それで受信と一緒に聞けるということです。まだ免許状が届いていないので、受信はできませんが、免許が届いたらやりたいと思います。そんな感じでございます。JJ1HQA でした。DSCW について少しだけお話しさせていただきました。今回はここまでとなります。コメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。JJ1HQA でした。またお会いしましょう。ありがとうございました。